しようね。これ何？おいしい。あったかいな。ちっこいな君は。後で食べる？もういいか。他の子にあげようか。じゃあなんでや。ちゃうよ。これはささみじゃないの。ささみじゃでも一個食べ。さあ君がでかかった。なんとか食べ。男の子やろなあ。耳カットしてたらなんとも思わへんねんけど、耳カットしてないからな。はい、おいしい。はい、おいしい。はい、おいしい。あ、かわいい。はい、タッチ。私の匂いを覚えて。よし。匂いを覚えて。はい。よし。触れた。触れた。はい、1個。あら、1個。触れた。あら、あかん。君の仲いいな。食べた？一人でゴロゴロ言ってんやろ。はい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 。あ、でもちょっと君はねちゃついてんな。はい、ゴロゴロすんな。あ、そっか。あら、たまたま絵のついてるな。虚勢はしてないな。君は虚勢してないな、やっぱり。人懐っこいね、こい。危ない。はい。はい。汚い、汚い。おいでおいで。こっちおいで。はい。はい、汚いな。取ったら取ったら。生きれたな、今までな。これからどうする？探してあげよっか、飼い主な。君幸せになるな。幸せになれるよ、必ずしてあげよう。お母さんにはなれへんけど、私はあなたの。でも
がタポタポやな。でも君ちゃんと食べてんやな。食べてることはいいことやけど、これから冬どうするのね。どうした？行く行くね。また明日、また明日。もうずっとこんなことしてられへんしな。はい、おしゃべりくんになるかな。君もおしゃべりくんになる？迷いがあんの？迷ってんの？迷うな。そやな。迷ったらええ。君には考える時間はいっぱいあるな。別に今日じゃなくたってかまへんから。保護してお家の子になりたいんやったらついといでな。考えな。はい、考えな。